鳥の餌食いに来たよ。早いなぁ。きれい。これ早い。あーしゃしゃ。これ名前。はいはい。押さえとこうね。はいはいよ。はい。はい。今出てきて感じだから。でも後で見ちゃダメよ。みんな食べてるほら。鳥の餌。かわいそうじゃん、みんなにもあげなきゃ。お祭りやってるね。あげるよこれ。いいあげなくて。きれいに並んで食べ始めたよ、みんなね。あそこの連中が食べないんだよね。公園の。何を？返した。いや、鳥の餌も食うになったよ、あそこも。あ、これに残ってる。いけいけ。そうだ、偉い。